ロードに入ってきました。ヒーローの2人です。それでは今日の試合振り返ってまいりましょう。ハイライトをお送りします。山崎は初回立ち上がりピンチです。ノーアウトランナー1塁2塁、バッター3番の永田、続いてツーアウトを取った後大谷、いやここよく踏ん張りましたね。まあ、これよくね三振と、そして内ゴールでうまく、ナイスプレーでもありますしね。そうですね。浦野は1回の裏ワンアウトランナー2塁で吉田正尚に一発打たれます。1号ツーランホームラン、これは見事です。外国人だったメジャーの4番バッターに打ったようなシーンですね。確かにそうですね。本人も完璧という話をしていました。1号ツーランで2点先制。続く4番のロメロ、うまくタイミングを合わせました。まあ、これはうまくためてね、はい、負けずと続いて打ちましたよね。15号ソロホームラン、ホームランで3点浦野から取ったブリッツ初回です。まあ、この3点が全てですね、浦野に対しては。そうですね。その後は3回に攻め込んだオリックス、ワンアウト満塁です。浦野を攻めてバッターマレーロ、ライトフェンス直撃、2点タイムリーヒット、2点追加、5対0浦野慶応です。ここはですね、ちょっと走塁のセカンドランタッチアップ、ハーフウェイのね、距離感のね、反省点ですよね。はい、4回の表、先頭のレアード、三振を取ります山崎です。今のボールですよね。大谷はセンターフライです。中盤切り抜けます山崎福也。5回の裏、先頭バッター吉田正尚、センターにヒット。この場合なら本当コンパクトですよね。ちょっとそれが追い込まれた後ですからね。はい、2アウト2、3塁、バッター T 岡田、セカンドゴロ、セカンドは杉谷、一塁へ悪送球、2点が入ります。7対0。まあ、これでほぼ決まりのような追加点になりましたね。そうでしたね。タイムリーエラーです。6回の表、ここは山崎好投シーンです。松本三振、中田三振、次はレアード、レアードも三振です。三者連続三振でした。6回のピッチングです。まあ、この外のチェンジアップがね、はい、やっぱり生かすにはインサイドが必要になってくるということですね。8回の表、ワンアウトランナー一塁で中田がレフト前にヒットを打ちます。この回はピッチでした。ワンアウト1、3塁でレアード、セカンドライナー、ランナー戻れない。ナイスプレーですね。このプレーも大きかったですね。まあ、これからも完璧にこれで完封のね、形でできましたよね。そうですね。完封目指してマウンドに向かうオリックスの17番山崎福也。ツーアウトランナーなし、杉谷センターへのフライ、が掴んで3アウト、試合終了。山崎達也プロ初完封、今シーズン2勝目。138球、被安打7、奪った三振は8つ、フォアボール1つという熱投でした山崎です。このゲームの前まで山崎は